今回は T トラックタイプを製作しました。これはビットの幅で中心線で溝を掘るときには設定が簡単なので有効かなと思います。前回製作したこちらの方はビット幅を超えて溝を作りたいときには有効です。この2つのガイドを使い分けることで思い通りの溝加工ができるんじゃないかなと思います。よろしかったら参考にしてみてください。元チャンネルではこのようなジグ製作や初心者講座などの動画を配信しています。また、モッツ工房では家具や雑貨などの動画を配信しています。よろしかったらこちらもチェックしてみてください。